してから来るから、コーチだから怖い。その時にコーチ考えてるのおっせえ、コーチおっせえ足。でもその現場でやってる4人はコーチのいい指示出るの？あれね、選手2人でこっちのがいい、いやこっちのがいいっていう時にコーチに決めてもらうから喧嘩になっちゃう。すげえ見てるんですよ。でコーチがじゃあコーチの